山本彩の誕生日記念 A クイズ ASMR のクイズ当てたら彩のが生 ASMR スペシャル全然タイトルだけで、ね、何が、はいね、誕生日記念のクイズ ASMR ということで ADSR ではないんだね ASMR です、はいはい、とてもございませんはい、はい、なぜかね自分でタイトルコールしましたが、はい、改めまして、こんばんは、声優をやらせていただいております山本彩乃と申します。はい、4月12日生まれで、趣味はゲームです。はい、お羊座になっておりまして所属はアミュレートで出身は東京になっておりましてなんでこんなだよなんかねお見合いみたいなこのプロフィール書かれているんですけれども、まあ、これ改めてね、まあなんか改めて、はい、プロフィール読みましたが今年このパターンの嫌だったら俺嫌だないやいやまあいろんなパターン考えてますということで柳原さん、はい、今年はどうやってお祝いしてくださるんですか。さあ今年は先ほどねお題にもありました通りクイズ ASMR ということで、うん、山本さんには 今からですねこのね山本さんだって、はい、ASMR で、ね、音を聞いてもらいまして、はい、それが一体何の音なのかを当ててもらいます。当てることができればですねその音のものを山本さんにプレゼントするという、うん、そういう仕組みになってございますので、はい、はい、うん、そして、ね、山本さんがそのもし、まあ、食べるものやったり、まあ、塗るもの叩くものいろいろ出てくると思うんですけども、うん、あの山本さんにも実際それを、うん、音を鳴らしてもらうというのをねあの視聴者の皆さんにも聞いていただいて、それはみんなでそれをうちらもこれで聞くの。そう、例えば問題がそのピーナッツをポリポリ、うん、食べる音やったとしましょう、はい、で山本ちゃんがピーナッツって当てればですね、うん、山本ちゃんにピーナッツが贈呈されまして、はい、で実際に山本ちゃんにこうピーナッツを食べてもらうのを皆さんで聞くという、うん、でそういう贅沢なこともできるという、そう山本ちゃんが食べている咀嚼音が聞けるということでね、これは素晴らしいでございます。なるほどね。はい、ということで山本ちゃんはですね特別ブースの方に移っていただいておりますので、まずは問題の音が何なのかをしっかり、あ、それでお手元よ、もっちゃん。いいです、可愛いですよ。はい、もっと笑って、もっと笑って。はい。いや、なんか ASMR ってふざけたものの、どうせなんか頭文字取ったんだろうと思ったらガチなの。そうですね。ガチなのね。そのあの直感に直接みたいな、なんか、うん、直感に直接いやいや、ちょっと分かんないけど脳がアナコーダでね、うん、まあ芸人というのは基本頭おかしいもんなんで大丈夫だから頭悪いよりましたね、頭おかしいだからなんかビーズをね、混ぜた、うん、なんか海苔をビリビリとか、なんかそのいろんな音がね、はいはいはい、ザクザクとかあるんですけども、ね、はい、ということで問題を用意しております。山本ちゃん準備いいですか。準備多分ね、できてると思う。はい、じゃあまずは第一問、何の音かを答えください。どうぞ、はい、簡単じゃん。簡単だな。簡単だね。なんだろう、これは。え、僕らコメントしちゃダメ。僕らはまあまあ、これ山ちゃん答えるんで。おせんべいだよね。いや、バカか。え、おせんべいだと思う。バカか。え、せんべい。バカか。バカウケ。バカウケ、ああそこまで当てなきゃダメだ。そこまで当てる。そこまで当てなくていいです。もう一回聞きますか。サラダせんべい。もう一回聞きますよ、もっちゃん。あ、じゃあもう一回お願いします。はい、じゃあもう一度お願いします。どうぞ。あー、はい、はい、あ、片揚げポテト。全然違う。もっと厚みがある。え、じゃあおせんべい。おせんべいでいいです。歌舞伎揚げ。歌舞伎揚げ、うん、いいんじゃないか。俺と同じだ。え、じゃあ正解か不正解かお願いします。これね、もうちょっとあのね、シャリシャリってなるとこをね、聞いてほしかったんですけど。俺も歌舞伎ってたの分かんなかった。正解言いましょう。正解は氷でした。それを踏まえてもうちょっと僕が聞きますか。はい、お願いします。こんなに氷噛むやつ嫌い。誰が食ってんのこれ。これね、これこのペースで氷噛まないですこれは、ね、この噛み方ちょっと噛みすぎ。ちょっと時々でもいるじゃん、なんかジュースとか飲むとさ、やたら氷バリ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 噛む人。います、ちょっともうちょっとで、ね、ゆっくりなんですけどね。まあちょっとだから1問目は不正解、残念。まあでも氷もらってもね、まあね、そうね、まあ、ね、ないわね、うん、じゃあ次の問題。それでそれもらえんの。そうなんですよ。あ、まあ、じゃあ氷もらえないから。南極の氷だったら嬉しかったんだよ。あーね、その透明度高いやつ ね水割りに最高なんだよね。じゃあ2問目いきますよ、ももちゃん。はい、じゃあお願いします。どうぞ。
はこれ、おい、ちょっと待って、これ氷、氷、氷食ってなかったか、薄い氷、ポテチ食べた後に氷食べたポテチ食べた、いやでも氷かぶりはないだろうから、はい、ちょっともう一回聞いた方がいいんじゃないですか。もう一回お願いします。え、ちょっと待って、やっぱ片揚げポテト、これこそ片揚げポテトだよ。ポテト、ポテトでいいですか、唐揚げポテトで、え、はい、唐揚げポテト、片揚げポテト、片揚げポテト、片揚げポテト、はい、じゃあ正解かどうかお願いします。正解、やった。さあ、じゃあ実際に、 ありがとうございます。はい、山ちゃん、普通のポテチだった。はい、ポテチじゃあ、なんとですね、それを実際召し上がっていただくと、はい、いうことでございます。こちらヘッドホン我々つけて、これそれを聞くため、はい、そうです。で、あのね、テレビをご覧、テレビじゃわ、あのテレビでもいいよ、放送ご覧の皆さんもイヤホンとかヘッドホンつけると、うん、山本ちゃんのポテチの咀嚼音出ますので、嫌なんだけど、あやのんの、あやのんの吐息が聞こえたという、いいですね。あー、聞こえるね。あー、いいね。山本ちゃん、やめなさい。やめよ、何を年取ってるんだ、うん、そういう風に年取らない。大丈夫ですか。大丈夫です。じゃあ、ちょっと多めにね、うん、はい、はい、それでは、山本ちゃん、ちょっと、食べた後、なんか囁いてね、はい、うん、囁いてね、感想を。準備ですか。いいですよ。はい、山本ちゃん、お願いします。すごい近くに聞こえる。いただきます。残念な鼻息で、で、いや、OK です。おいしい、普通だったけど、まあまあ、このままにしときましょうか、ちょっと山ちゃん、あの鼻息やめてください頑張って咀嚼してくださいね、ふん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 やれんから、うん、なんか厚めの食い物食うてんのかなと思ってもらうから、これまさかまだ続くんですか。まだ続きます。まだあるの。はい。じゃあ山ちゃん、続いての問題いきますよ。はい。続いての問題、こちら。え、何？さあ、これは何の音でしょうか。ペプシ。ペプシ。え、そこまで当てなきゃいけないの？あ、炭酸飲料。炭酸飲料。そうしま、うん、あ、まあ、それが一番いいよね、うんうん、炭酸飲料ということですが、さあ、正解ですか、不正解ですか、お願いします。正解。これはだってね、そうですね、はい、こちらでした。あ、ドクターペッパーでした。そうでございます。で、山本ちゃん、はい、あのプシュッと開けて飲んでください。飲むとこね、はい、初めて飲む。じゃあ我々聞きますから。でも、そうそう、はい、ランちゃんの匂いがする。あらそれだったらドクターランチャーになるかな。ちょっと目つぶってようかな。はい、じゃあ山ちゃん、ちょっと飲むの難しいからね、喉鳴らしてね、はい、ゴクゴクってね、あの CM 張りのね、ビールのね、そうそうそう、出るかな、うん、それによってだって CM 来るかもしれない、ね、そういうことです、ね、で、あの飲んだ後の吐息お願いしますよ。はい、それではいいかな、準備いいかな。それでは山ちゃん、お願いします。地味なドラマ CD を聴いてるの気分。あ、炭酸が、いや、最初の声優としては100点100点、いや、でも100点、最初の極は良かったと思う。1回目と2回目の極は、最後の炭酸が、炭酸が、あれは声優としては考え、電池探してロボハみたいになってて、いやいや、いやでもあれ、いやいや、もうちょっとこう、あーあーって言うと欲しかったわ。炭酸が、ビールの絵とあの飲む音を重ねられたら本当飲みたくなるよ、うん、じゃあ次行くわ。
次がラスト。でもあんまりシュート音しませんでしたね。しませんでしたね。でもゆっくりゆっくり開けるからだからシュッて空気抜けとったやん。そうなのか。じゃあいきますよ。最後の問題いきますよ、山ちゃん。はい。最後の問題、この音何？お願いします。セッシー。あいや、あいや。さあ、何のお肉これは。肉を焼いてるって。ステーキ？何のステーキ？鶏、豚、牛。牛です。牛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 でいいですか。牛でいいで。どこさん、どこさん。あ、もう一回、もう一回聞かせて。音でどこさん分かるって感じ。山本クラスになるとね、牛肉分かりますから。どこさん。いや、その油の乗り方とかね。東、はい、どこさん、山本さん。これは内国産牛、国産だそうですよ。どこさん、山本さん。分かんないよ。あ、アメリカ。オージービーフ。オーストラリア。全然違うね。ほぼ答えじゃねえか。オージービーフ。オージービーフ。オージー。まあ、とにかくじゃあ正解かどうか聞いてみましょう。正解は正解。なになに。ステーキ、お肉でございます。アメリカさん。アメリカ、リブロース。リブロース。リブロース。全然オーストラリアじゃねえじゃん。全然オージーじゃないじゃん。お前。オージーって言われた。来ましたよ、やでっかでこれ、おい何ポンドあんねんこれ。ちょっとでかいんですけど。500グラム、1ポンド。やりました。おいしそうだけど。いや、でもおいしそうじゃん。はい、それでは山本ちゃん。え、ちょっと待って。食べてください。じゃあ皆さん聞きましょう。山本ちゃんの肉を食らう音。ああ、それを聞くのね。はい。なんだろうこれ。いいですね、熱いのいいですね。置けますか、どっかに。置けばいいじゃん。置いたらいいですよ。お皿置いちゃえば。うん、いいですいいです。咀嚼なんで。音だから、音だから。そこも銃って言わないで、もう、うん、もうプロだから。ほらカメラ映り。あー偉いな。 あもう始まってる。食べてた。いただきます。音鳴るこれ。いただきます。なんでやろうか。あとしてはもう感じちゃってるやん。声優が聞いてるわ。声優が、うん、音鳴るから。あ、うん、青かお前。もうね、で もう出川さんか山本かぐらいそう、それになってきたね、うん、お前な、お前想定を違う方向に超えるな、うん、噛んでくれ早く、うん、VR 芸人としてはだって出川さんより上だからね。あるじゃん、ほんまに。え、これは音無理だよね。もうちょっと、はい。ゲップみたいな音鳴っとるやん。全然ダメ。ヘッドホンの意味ゼロ。はい、ということで、はい、以上クイズ ASMR でした。え、誕生日これで終わり。ああ、小山ちゃんいかがでしたか、やってみて。お肉の、まあお肉が美味しければね。だってあれはすごい誕生日プレゼントだもん ね、うん、どうでしたか、もうじゃ実際どうでしたか。美味しかったんですか。うん、そのタレ、もう一個、もう一個食べてください。もう一個、うん、うん、いいから、もう一個食べてください。もう一個、はい、一回ほらつけて、はい、もう一個、うん、それつけて、はいはい、そのままほらこも、はいはいはい、どうですか。もう分かんなくて。手どけて、手どけて、スイッチャー、スイッチャー、手どけて、スイッチャー、この絵はダメだ、はい、そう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 、うん、今ただいまあちらで少々お待ちください。ただいまちょっと放送にふさわしいかどうかわからない映像が、大変申し訳ございませんでした。泣いちゃうよ本当に。悪意悪意言うな。今あのバケツの処理で、はい、この後ね、あのスタッフと共に美味しくいただきたいと思います。はい、はい、ということで以上、うん、本当にあの誕生日企画でございました。目指せ大冒険。